アイテム番号 SCP-14JP オブジェクトクラスセーフ特別収容プロトコル。 SCP-14JP はサイト8181の収容ロッカーに保管されています。 SCP-14JP の取り扱いにはレベル3以上職員の許可が必要となります。SCP-14JP にて生成された SCP-14JP1 はすべて研究用として保管、あるいは焼却処分を行ってください。SCP-14JP の持ち出しは原則禁止されています。説明、SCP-14JP は横 30cm、縦 25cm、高さ 20cm の鍵のかからない開閉式の箱で、SCP-14JP の上げ蓋の外側中心部にはボタンがついています。SCP-14JP 内に食物の名前を書いた紙を入れて箱を閉じ、箱の頭のボタンを押すと箱内に紙に書いた食物が生成されます。生成された食物を SCP-14JP-1 と指定します。投入された紙はその時点で消失します。SCP-14JP-1 を接触すると、被食者は生成された SCP-14JP-1 と同じ種類、調理物なら同等の調理を施したものの食物以外を接触すると、直ちに激しい嘔吐感に襲われ接触物をすべて吐き戻すことになります。この効果は永続的に継続し、被験者は最終的に栄養失調または脱水症状で死亡するまで、SCP-14JP で生成したものと同等の食物以外を接触できなくなります。食物の場合どんなに小さなものでも嘔吐を催し、飲料に関しても水を含むすべての飲料について同様に嘔吐の原因となります。SCP-14JP の特性は SCP-14JP-1 の接触者すべてに対して同様に効果をあらわはします。また SCP-14JP-1 の一部を接触した時点で特性は発揮され、SCP-14JP-1 を接触途中で廃棄した場合、その時点まで接触した材料が特性の対象となります。また SCP-14JP-1 を接触食中に嘔吐した場合、その時点で胃に残った材料までが特性の対象とされます。ただし SCP-14JP-1 接触以降、被験者が対象となった料理及び材料を接触する場合、以前までより数段味わい深く微味なものと認識されるようになります。生成される SCP-14JP-1 に関しては、食物であること以外の制限はないようです。逆に食物以外のものは現在まで生成することはできていません。詳細は実験記録を参照してください。SCP-14JP-1 は多くの場合、容器に入った状態で出現します。調査の結果、容器自体に特殊な性質は認められませんでした。また SCP-14JP を構成する材料は一般的なプラスチック材で、損傷に対して従来通りの耐久性しか持っていません。SCP-14JP-1 はボタンを押した瞬間に出現しているようで、押した瞬間に SCP-14JP-1 分の重量が発生していることが確認されています。SCP-14JP-1 を接触した後、別のものを新たに SCP-14JP-1 として出力し接触した場合も他の食物と同様に嘔吐を誘引することになり、効果の重複や上書き等は認められません。19.9. 県、市の、付属小学校の5年生に対して行われた夏休みの工作の作品展示場にて、SCP-14JP は発見されました。発見当時、SCP-14JP は小学校に在籍していた児童の作品として展示されていました。SCP-14JP の説明として、あなたの好物を紙に書いて箱に入れてください。その後ボタンを押してください。というメモ書きがあり、その手順に従って操作した在校生児童を呼び、
その両親の一部が生成された SCP-14-JP-1 を接触し、異常な状態を発露するに至りました。SCP-14-JP の減少に関わった対象にはその後記憶処置を施し、SCP-14-JP-1 を接触した対象は財団に保護され、精密検査を受けるとともに生成された SCP-14-JP-1 と同等の食物を提供される生活を4ヶ月送りました。4ヶ月後、SCP-14-JP-1 を接触した人物は全員終了しました。後の調査で、SCP-14-JP を制作したと思われる、は当時不登校になっており、学校に作品を提出した記録も残っておらず、本人にもその記憶はありませんでした。発見当時、SCP-14-JP がどのように作品展示場に置かれたのかは不明です。SCP-14-JP で出力した食物の記録と、B クラス職員に接触させた場合の反応結果をまとめた記録です。実験記録 SCP-14-JP-03 日付19対象 B1411 目的箱の許容量を超えるものに対しての反応研究操作紙に追加と記入し箱に投入してボタンを押す結果、箱内に三角の食べやすい大きさに切り揃えられたスイカが皿に盛り付けられて出力される。分析、箱に収まるように、調整されているようです。実験記録 SCP-14-JP-06、日付19。対象、B-1411、目的、昆虫でも出力されるかの研究。操作、紙に、イナゴの唐揚げ、と記入し、箱に投入してボタンを押す。結果、イナゴの唐揚げが出力される。分析、昆虫でもいけます。実験記録 SCP-14-JP-07、日付19。対象、B-1411。目的、生きているものでも出力されるかの研究。操作、紙に、シラスの踊り食い、と記入し、箱に投入してボタンを押す。結果、紙はそのままで変化はなかった。分析、生きたままはダメみたいです。実験記録 SCP-14-JP-10、日付19。対象、B-1421、目的、複数の料理を含むメニューへの反応研究。操作、紙に、唐揚げ定食、と記入し、箱に投入してボタンを押す。結果、通常唐揚げ定食に付帯するであろう、ご飯、鶏の唐揚げキャベツ盛り、味噌汁、漬物が一式揃って出力されました。分析、複数料理のメニューについても正常に出力されました。実験記録 SCP-14-JP-11、日付19。対象、B-1421。目的、多数の料理を含むメニューへの反応研究。操作、紙に、フレンチのコース料理、と記入し、箱に投入してボタンを押す。出力された食物を接触させる。結果、大きめの皿に、様々な食物の混合物とおぼしき液状の物体が出力されました。分析の結果、フレンチコースで出される料理に使用される材料を含んだものと確認されました。食物を接触したところ D-1421 は激しく嘔吐し、これ以上の接触を頑なに拒絶しました。B-1421 によると、腹の底から吐き気が込み上げてくるような味、だったとのことです。B-1421 はその後終了しました。分析、明らかに箱に収まりきらない量のメニューに対しては、
全部まとめてミキサーされるようです。また極めて難度の高い味であると思われます。実験記録 SCP-14JP-14 日付19対象 B-1427 目的料理のバリエーションが豊富なものへの反応研究操作紙にカレーライスと記入し箱に投入してボタンを押す結果外見上一般的なカレーライスが出力されましたカレーライスにはリンゴの切り身が入っており、B-1427に確認したところ、実家ではリンゴを入れるのが普通だった、と語りました。分析 SCP-14JP には対象の記憶や認識を読み取り出力する能力があるようです。今後、SCP-14JP の知性についての研究も視野に入れます。実験記録 SCP-14JP-28 日付19対象 B-1454 目的通常数種の材料を組み合わせて作る料理の出力と接触時の反応研究操作紙にハンバーガーと記入し箱に投入してボタンを押す出力された食物をまとまった状態のまま接触させる結果、ハンバーガーがまとまった状態では問題はないが、ハンバーガーを崩して材料を個別に接触すると嘔吐を起こした。分析、ハンバーガーはまとまった状態のものを指しているのか、あるいは D-1454 にとってバラした状態のものはもはや、ハンバーガーではなかったということでしょうか。実験記録 SCP-14JP-29 日付19対象 B-1458 目的実験 SCP-14JP-28 を受けて接触時の反応研究操作紙にハンバーガーと記入し箱に投入してボタンを押す出力された食物を材料ごとに分解して個々に接触させる結果、ハンバーガー用に調整されたものであれば、個々の材料を個別に接触しても反応は起こりませんでした。また D-1458 について普段からこのような手法で接触するかと聞くと、たまにある、とのことでした。分析、最初からバラしていればある程度の応用は効くようです。ただ、それを料理と認識できるのかは疑問が残ります。実験記録 SCP-14JP-36 日付19対象 B-1472 目的同じ材料と同じ調理法を用いた料理による規模の際による反応研究操作 SCP-14JP で出力されたビーフステーキを接触した B-1472 に1センチ 0.5 センチ0.1 センチそれぞれの同様に調理された料理を接触させる。結果、0.1 センチの肉を接触した場合のみ、嘔吐反応が起こりました。分析、B-1472 について調査したところ、こんな薄いもん、0.1 センチ、がステーキなわけねえだろ、と語ったことから、SCP-14JP の特性は被食者の認識によってその料理と認識されるものについて発揮されるものであるようです。SCP-14JP が対象の意識を読み取っている可能性が高いです。実験記録 SCP-14JP-40 日付19対象 B-1476 目的暗示による認識改変による反応研究。操作、SCP-14JP-1 を接触した被験者に暗示をかけ、SCP-14JP-1 と異なる種類の食物を同種と思い込ませて接触させる。結果、嘔吐反応は起こらなかった。分析、ここまでの研究により、
SCP-14-JP が対象の認識によって反応を決定していることがほぼ確定したと思われます。